はい、どうも、こんにちは、たかしです。はい、で今日ですね、本当は動画撮る予定なかったんですけど、ちょっと今事件が起きまして、問題はこいつです。こいつ、エアコンのリモコン。いやね、部屋でエアコンつけてたんですけど、ちょっと暑いなと思って温度下げようと思ったんですよ。そしたら、電池が切れてるんですよ、こいつが。で、これ何回押してますか反応しないんですよ。なんでってなって、なんでってなったら、電池が切れてると。で、そしたら普通に電池変えればいいじゃないですか。そしたら、開かないのこれ。何これ。こうやってさっきからこうずっとマジこれ開かないんだけど、何これ。よくあるよねこれ。ここがちゃんとこうね、このなんかギザギザみたいになってんだけど、それがもう逆効果。痛い手が。何これもう、マジで開かないんだけど、何これ。これ本当のやつ。これなんだの。開かないっす。もうこのままでずっとエアコンつけっぱでもう暑い。この部屋ずっと温度が上がり続けるっていう現象がこのままだと起きちゃうんで、もうこうなったら壊します。これマジで何？ちょっと言っちゃうよ。もう君知らないからね。いやもう知らないよ。君が悪いよこれ。堅くなだから君が。堅くなリモコンだから、もう君が堅くなるなら僕はもう壊します。リモコンクラッシャーです。僕はこうなったら今日はリモコンクラッシャーです。もうここにこうしちゃいます。ここにこうハサミをここにこうでもここにこうだよ。今知らない。もうやばい。これもやばい。こっからいっちゃいます。もういっちゃいます。おい、どういうことだよ。おい、なんだこれは。おい、どういうことだこれ。おい、ちょっと硬くなすぎでしょ。いや、わかるよ。そういうね、そういう君がそういうのはわかるよ。悪かった。電池切れそうなのに買えなかった俺が悪かったけど、これは何これ。これ何これ。ハサミ入れ新しい。これ何ね、もう何なんでマジ何これ。これしたらちょっとそろそろ開くかなと思ったらマジで開かないんだけど。もう。開かないよ。開かない。休憩。分かった。もう分かった。オッケー分かったよ。暑いよ。いけそう。今ハサミを入れた隙間に指を入れて、ここいってくれ。開いた。電池がもう丸見えだ。俺も丸見えだぞ。お前は硬くなだったリモコンの電池が丸見えだ。お前は。やったー。開きました。待って。開いたんだけど、俺単4がないっす。マジで？嘘。炭酸じゃないの？炭酸じゃない。炭酸しかないんですけど。嘘でしょ。おい、マジかよ。結果リモコン、マジかよ。開いたのにエアコン消せないっす。これ予想してなかったぞ、このうちは。でもこれどうすんの？エアコンつけっぱで俺電池買いに行くの？なんて環境に厳しいんだ俺は。やばい、どうしようこれ。もうしょうがないね。
あせっかく、せっかく開いたのに閉じちゃった。もうもう地獄だよ。何このエアコン消せない地獄。何これ。新しい地獄だよ。これ地獄にもう新設した方がいいよ、この地獄。エアコン消せない地獄。ちょっとマジ何これ。ちょっと、これ無意識で閉じちゃうじゃん、これあったら。お前。もう一回同じ方法。もう一回同じ。ドゥース買ってきます。早く買ってきます。もうこれこうしたまま買ってきます。はい。買っちゃったぜ。太陽電池。太陽電池だってなかなか買うことないからね。またこれも開かないの？何もう今日は何開かない？よいしょ、開いた。痛い、もうね。もう必死にこうやってたから手超痛いんだけど。よし。変えたろ。電池変えたろ。おい、取ってやったぜ、お前が。よし。やりたりました。これつくか？あれなんでつかないの？つくよね、これ。なんでいや、もうビヨンじゃねえよ。電池がビヨンじゃねえよ。なんでいや、なんで大変だよね。えこれ今、はい。星なんじゃない？ちょっと待って、何？怖い。やったー。消えた。エアコンが消えました。エアコン消えてこんなに嬉しいことないっす。ピーじゃねえ、勝手に冷房がついてる。なんかしないけど、電池入れ替えて、初期設定で冷房になって勝手に冷房がつきました。何、気が利くじゃんよ。そう、暑いから冷房入れなくてはいいんだよ。入れなくていいんだよ。消えましたぜ。いやー、疲れた。なんでエアコン切んのにこんなに大変な思いしたんだ俺は。指痛いよ、もう。まあよくあることだと思うんで、ちょっと気をつけます。もう電池もこれいつなくなっても、もう次いつなくなっても大丈夫ですよ。僕はもうすぐ変えてあげますから。いやー、思わぬ感じで展開しましたけども、今日はこんな感じで終わりたいと思います。また次も見てください。バイバーイ。そう、登録ボタンを、登録ボタン、登録ボタン、登録、